お帰りなさい。遅かったね。飲み会、楽しかった？先に寝ててもよかったのにって。そっか。せっかく楽しい飲み会から帰ってきて、私の顔なんか見たくないよね。ごめんなさい、うざくて。怒ってるの？って。ううん。怒ってないよ。悲しんでるだけ。どうして謝るの？あなたは何も悪いことはしてないよ。私が勝手に絶望して、勝手に悲しんでるってだけだから。なんで悲しんでるのかって？聞かない方がいいと思うよ。またいつもの重くてうざい話だから。わかった。あなたがそう言うなら話すね。あなた、最近変わったよね。今月に入ってから、飲み会、何回目か知ってる？3回目だよ。前は飲み会なんかに行くよりも、私と一緒にいたいって、言ってくれてたのにね。そして最近は、私を愛してくれる回数も、ちょっと減ったよね。わかってるよ。もう私に飽きちゃったんだよね。うざいよね、私。色気もないし、面白みもないし、重いし、いつもネガティブなことばっかり言うし。私があなたでも、こんな彼女すぐ飽きて嫌いになると思う。だからあなたは何も悪くないよ。謝らなくていいよ。本当に嫌味でも皮肉でもないから。自分でも自分のことが大嫌いなのに。あなたならずっと私のこと、好きでいてくれるかもしれないって、期待してた私が悪いの。これからもずっと好きでいてくれるって。ありがとう。でも、無理しなくていいよ。私にそんな価値も、資格もないのは、自分でよく理解してるから。でもね、私はもう、あなたのことが好きになりすぎたんだ。もう私は、あなたがそばにいてくれないと、生きていけないの。だからね。安心して、今すぐ抱いてとか言わないから。ほら、見て、ここ。そう、あなたの名前、彫ったの。消えるタトゥーとか、タトゥーシールとかじゃないよ。本物のタトゥー。なんでこんなことをしたのかって？ほら、おもちゃでも文房具でも自分の名前を書いておくと少しは愛着が湧くものでしょ？私もあなたの名前入りになって少しは愛着を持ってもらいたいなって思って。あと、こうすればあなたが私に飽きても嫌いになってももう他の人には裸を見せられなくなった私に同情して、捨てるのを少しはためらってくれるかなって。まあ、どっちみちあなたに捨てられたら私は死ぬから、他の人と付き合うなんてありえないんだけどね。あ、でも安心してね。リスカしてあなたに助けを求めるなんてことはしないから。確実に死ねるように、丈夫なロープを買っておいたんだ。
っても私と一緒にいる？これからもずっと私のことが好きだから、もっと自分を大事にしろって。本当？本当に信じていいの？私のこと嫌いになったりしない？捨てたりしない？わかった、信じるからね。じゃあ、もう私のことほったらかしにして飲み会に行ったりしないでね。ごめんなさい、勝手なことしちゃって。私の体はもうあなたのものなのにね。でも、あなたに捨てられたら死ぬって話は本気だからね。私の命はあなたにかかってるの。だからこれからもよろしくね。私のこと、長生きさせてね。